AKB48! いやー、島田いいやつ。島田いいやつ。待って、オープニングからどうした？いやー、あのですね、最近というか、島田さんって、いいやつっていう、レッテルが貼られてるじゃないですか。レッテルが貼られてるってなんか悪い言い方ですけど、まあ。まあなんか最近言われてますよね。嬉しい限りですね、いいやつって言われることは。島田いいやつ。それについてちょっとエピソードがあるんですよ。もう、カレンが？はい。何？よく島田さんはいいやつですよね、みたいな感じになると、私はむしろ狂犬ですよ、みたいな感じで言ってるくせに、私が MJ さんで、花は咲くっていう歌を、初めてソロで歌わせてもらった時とか、真っ先に、カレンすごい嬉しかったよ。いやー、私も頑張んなきゃって思った。って、一番最初にメールくれたの島田さんですから。それ言う？言います。恥ずかしい。言います。そう、なんか、カレンが一人で MJ 出るっていうのを、もう結構前から知ってて、まあ、録画もしましたし、まあ、なんか、ね。録画したんですか？録画したよ。なんで？なんでって、やっぱチーム4メンバーが出てるんで、そうですし。いいやつすぎる。島田いいやつ。いや、なんでなんか、はい。一人でね、立派に歌ってた姿を見たら、なんか、私も頑張んなきゃなと思って、普通に素直に、カレンにメールしたんですよ。よかったよって。島田いいやつ。なんでオープニングからこんな持ち上げないといけないんでしょう。はい、ということで、そろそろ行ってみましょう。AKB48。今夜は帰らない。改めましてこんばんは、島田遥香です。今夜もレギュラーの島崎遥香ちゃん、市川美織ちゃんはお休みです。そして休みのお二人の代わりに引き続きゲストで来てくれたのはこのお二人です。こんばんは、杏仁こと入山菜です。はい、こんばんは、新レギュラーのカレンこと岩田カレンです。いやいや、全然新メンバー早いでしょ。まだ2回目でしょ。いやいや、もう入山さん何回目でしたっけ。もう、まあ、今日で9回目とかですかね。これに来るのがですよね。先輩多分私2回目だ。すいません、相当来てますからね。調子乗りました。まあまあ、オープニングから持ち上げられたんですけれども、ねえねえ、島田いいやつ流行語にしましょう。なんかあったら島田いいやつみたいな。いろんなところで言ってる、みんな。わかりました。それはそれで結果的になんかちょっとなんかね、私たちなんか、まあ得しないよね。まあでも杏仁の島田いいやつエピソードなかったのは気のせいかな。あ、私はね、ないですね。ない。なるほど、ないか、島田いいやつエピソード、ないですね。いや、あるんですよ。あります、たくさんあるけど、まあ、ちょっと今ここで話すのもったいないかなみたいな。なるほどね。だからあるんですけど、まあ、ちょっと今日はまあ、撮っときます、まだ。撮っときます。ということで、今夜も30分という短い時間ですが、最後までお付き合いください。まずは、本日のオープニングナンバーです。この曲は AKB48 の新曲です。それでは、聴いてください。AKB48 で、So Long! 島田さん、私のことどれくらい好きですか？こんぐらい！やった！島田さん、私のことはどれくらい好きですか？こんなちょっとぐらい。AKB 座談会。おいしょい。このコーナーでは私たち AKB48 のメンバーが今話したいことを楽しくトークしていきます。はい。そして気になる今回のテーマは、自分の個性を見つめ直そうです。うわ、まあ、結構真剣なテーマを持ってきましたけれども、まあ、自分自身的にはどんなキャラだと思いますか。まず自分的にはこんなキャラだなっていうのありますか。私はこんなキャラですよみたいな。はい。ちょっと私完全にトークモードに。はいはい。自分的にはどう思ってますか、入山さん。私ですか、やる気ないと思われるキャラ。あ、それは自分でも思ってます。やる気なさそうに見えてるなキャラ。そうにじゃなくてやる気ないんじゃないんですか。それはファンの人に言われることじゃないですか。はい。自分的にはどんなキャラだと思ってます。でも、やる気なそうに見えるんじゃないかなって思った。最近思い始めた。認めちゃってるのか。カレンは自分的にはどんなキャラだと思ってます？私は、もう、AKB48 グループトップの、なんか、滑りキャラみたいな。と思ってると、自分では。もうすでに滑りました、今。うんうん。ファンの人にはどう思われてます？ファンの人は、そうですね、なんか、変な子みたいな。
ああ、ちょっと。ふうに、ちょっと思われちゃってるんですよ。なんか、はしゃぐときはめっちゃはしゃぐし、すげえぞ、みたいな、うん。あと、中二病、うん、キャラっていうんですか、うん、てか、まあ、中二病だよね。中二病だしね、今ね。まあ、実際中二ですから。うん。うん、あと、大島涼香とかもそんな感じだよね。いや。甘いっすか？いや、つって、あの、キャラかぶりなんですわ、正直。あ、正直。ちょっと最近、それを思ってるんですけど、涼香は、なんて言うんですかね、なんか純粋なんですよ、まだ。あなた純粋じゃないと思う。違う。違うんですけど、私はほんと中二病の代表みたいな。だって、怪我してないのに学校に包帯巻いて行ったりとかするし。心配されたいんだ。はい。とか、校庭に魔法陣書いて、なんか、見られたらいけないとか、みたいなこと言ってるし、一人でね。うわぁ。一人で行ってるから。やばいなぁ。ほんとに。ほんとですよ。もう話したらキリがない。いや別に、あの、嘘だとは思ってないけど、うんうん、そういうことをしてるっていうことで若干私たちは引いてるよね。びっくりっていうか。楽しいですよ。やってみませんか？もう一個ないの？友達と遊んでる時とかも、あの、携帯自分で、うん、あの、なんて言うんですか？曲みたいな、あの、電話番号、コールを自分で鳴らして、うんうん、もしもし。みたいな。あ、電話かかってきたよ、みたいな。ちょっとごめんね、みたいな感じで。もしもし。で、わざと聞こえるように。あ、例の件ですか？始末しておきました。みたいな。言いたい。なんか実は、夜は殺し屋、みたいな、そんな感じ。え、それさ、隣で友達とか聞いてるわけじゃん。はい。なんか言われんの？え、なんか、何話してんだろう、みたいな顔はしてますけど、もう。それが見たいんでしょ？もうみんな、あ、またか、みたいな感じのとこは多分ある。あ、みんなわかってるわかってるかもしれない。うん。島田さんは？私は、多分、なんか、自分的には、まあ、元気キャラじゃないけど。なんで吹いた？なんで吹いた？まあ、元気キャラは昔だったのかな。今はなんか、何でもやります、キャラ。ああ、うん、何でもやりますよ、みたいな。確かに。ファンの人から見ても多分、あ、島田今日もうるせえな、って感じで思われてんのかな。ジャンボキャラは？ジャンボキャラは、なんかこう、有吉 AKB さんで定着したキャラなんで、うん、有吉 AKB 出ると絶対ジャンボキャラで出るんですよ、うん、私は。あ、確かに。なんですけど、他局ではジャンボキャラで出たことはないので、まあ、それはそうですよね。あの、そこまで定着はしてないのかなっていう。あ、そうなんだ。一部のファンの人と、有吉 AKB 信者の方とかには、すごいジャンボジャンボ言われるから、はいはい、そういう時はちゃんと乗りますよ。覚えてくださったからこそには。まあ、でも、最近だとやっぱりこう噛みつきキャラというか、まあ、ちょっと CM で話題になってましたけれども、総監督に噛みついてますみたいな感じの CM もあったんですけど。だけどいいやつ。島田いいやつ。まあ、みたいな感じで見られてるとは言われますけれども、まあ、そんな島田っていいやつなのかなって最近。自分でこう言われると、なんか島田ってやっぱいいやつだなって握手会で結構言われたんですよ。本当に島田っていいやつってマジ実感したよとか、まあ、陸泡見てて、本当島田いいやつって思ったよっていう何回言われたことかって思って。あれですね、男泣きって言われてるんですよね。そう、男泣きって言われて陸泡で泣いた時。いや、別に男じゃねえし、みたいな。いや、本当に嬉しくて泣いてたんで、あれだったんですけど、だからその島田いいやつって、なんか私本当島田って自分っていいやつなのかなって最近思い始めちゃって。本当にいいやつなのかっていうので、最近自分の嫌なところを上げちゃうんですよ。心で。なんでダメだみたいな。ここいいやつじゃないみたいな。デリケート。なんか、こう、テレビとかで見てて、バラエティとかで、なんか、後輩とか先輩とかが面白い発言すると、うわー撮られたと思っちゃうところとか。なんか本当にこう収録じゃなくても、こう、普通に私が出てなくて視聴者として見てる番組でも思っちゃうし、うん、普通に、こう収録とかでも、誰かがいいこと言うと、うわ、いいやつ、いいこと言ったあいつって思っちゃう心が、うん、なんでそんなに、こう、競おうとするのか自分が、みたいな、うん。でもなんか勉強熱心みたいな。感じじゃないですか？逆に、ね。ああ、そういう風に言ってくれると私は助かります。てか、そういうところが、ちょっと、島田いいやつ、みたいな感じなんじゃないですか？なんですかね。うん、まあ、逆にじゃあ、こう、杏仁は、こう、やる気ないキャラに見られるみたいな。うん、こう、省エネみたいな。うん。こう、なんていうんだ、手足が長いことがすごいコンプレックスなんだよね。へぇ
ンス。それで、こう、ダンス、私たちからしたら、ダンスが生えていいじゃんって思うじゃん。うん、綺麗に見えていいじゃんと思うんだけど、逆に手足が長いことによって、ロス時間があるわけよ。ああ。わかる？わかる。私もそうだからわかります。いや、お前置いと、置いといて。ロス時間があるから、それが、こう、なんていうの、ダンスが下手に見えてしまったりとか、ダンスが遅れて見えちゃったりするから、逆に、アンニーはそれがコンプレックスすぎて、手足を伸ばそうとしなくなっちゃったんだよね、うん、一時期。なるほど。え、それが、省エネに見えちゃう。深い。やばい、島田いいやつ。え、だから、ちゃんと見てるでしょ、私。要するに、島田さんが手を上げる時間が1秒だとしたら、アンニーさんが手を上げる時間が1.5秒とかになっちゃうってことですよね。手足が長すぎて。うん、ああ。なのかな？わかります。しかも、AKB に入ってダンスを習い始めたから、ね、わかんないもんね、自分の体の使い方とか。どうすれば綺麗に見えるかみたいな。体力も人の1倍、2倍 ?1 倍とか関係ないけどね。2倍しか今それを研究してるってことだよね。はい、そんな感じですね。そうです、ファンの皆さん。じゃあ、岩田さんは、はい。なんで悩んでます？ん？何で悩んでます？あ、悩んでるのは、よく、こういうなんか収録とかに呼んでいただいた時とか、そこのディレクターさんとかプロデューサーさんとかに言われるのは、岩田はあと、一歩なんか、行けば面白いのになってよく言われて。うん。で、さっきもこのラジオの人に、まあ。方に、なんか何が足りないんだろうねってすごい言われて、私自身もそれがわかんなくて、なんか面白くしちゃおうと思うとこがちょっと正直あるんですよ。あるね。なんかの番組収録一緒だった時に、なんだっけ、こうさ、大喜利やったじゃん。あ、やりましたね。あの時に、何答えたんだっけ？母からの、なんか朝食のメモみたいな。うん。やつで、あなたなんて答えたんだっけ？手作り。なんか、母の愛情たっぷり、豚の生姜焼き1000円みたいな。え、そういうことを書いてあって、なんか他、みんな、ちゃんと面白い答えをしてるのに、なぜだかそこに。なんで面白いじゃないですか。まともな答え持ってきて、なんか。え、なんで？もうみんな、なんかこっちの後ろひな壇で見てた私たちは、うわ、岩田やっちゃったよ、みたいな感じで見てたんですけど、岩田の顔がめっちゃ自信満々で、早く出したいな、みたいな感じで。で、みんな、ひな壇の方はみんな、やばい、これ絶対滑るよって言ってんのに、ドンって出して。どうだみたいな感じなんですけど、シーンって感じなんですよ。なんであれ面白いじゃないですか。だって、あ、お母さん朝食作ってくれたんだと思ったら、何金取んのみたいな。ね。なんか、思うんだけど、面白いんだけど長いんだよね。なんかトークも、そういう答えるのも。オチをつけたがる、まず。面白いけど長いんだよ。そう盛りすぎやと。話を。持ってない、持ってもいいよ。持ってもいいんだけど、盛るのは、ほんと、塩、一つまみぐらい、持っていいのは。持ってないですよ、何も。本当に？本当に。何も持ってない。何も持ってない。嘘じゃない？はい。本当に？はい。え？嘘だ。話、ね、盛る人は絶対いるよね。私だって話、ちょっと盛るよ。本当ですか？面白くするために。でもまあ、確かに、なんていうんですか？例えば、最近あった〇〇なことみたいな、お題とかあるじゃないですか。そういう時は、アイドルだからってそんな面白い日常過ごしてると思うなよって毎回思うんですよ。あ、なるほどね、舐めんなよと。アイドルだからってこんなことやってんだぞって思われたいってことね。そう。中二病だな。じゃなくて、だからなんか、なんていうんですか、最近あった面白いこととかやれてもうそんなないじゃないですか。うん、私たちは確かにお仕事とかしてるけど、その他普通の、私だったら学生なわけなんで。女の子の中学生だよね。普通に朝起きて普通にお仕事して普通に学校行って、普通に寝るだけなんですよ。って思う時があって、そういう時はちょっと思いますね。いや、持ってんじゃん。ちょっと持ってたね。ちょっと持ってた。だから、こう、あと、カレンは話してて、あ、こういうオチに持ってきたいんだなっていうのが、中間時点で気づいてしまう。マジか。聞いてて。気づかれた。あと、なんか、オチ言ってから長いよね。うん、そう。え？なんか、普通話して、なんか、オチ言って、あははって終わればいいのに、いや、話してオチ言って、付け加えてみたいな。そうか。まあ、私もそんなトークできないから何も言えないけど、ね。私も別に横田じゃないけど、オチが長いんだよね。このラジオでこんな叩かれるの。今で、終わっちゃった。終わっちゃいましたけど、でもあれだもんね。総監督に、次の滑りキャラは、お前だみたいなこと言われてたもんね。え、そうなんですか？言ってなかった？
なんか似たような匂いが感じるみたいな。あ、高見田さんがですか、うん、嬉しい。嬉しい。嬉しいのか嬉しい。っていうのをね、聞きましたけど、私は。じゃあ頑張って滑ります。頑張って滑ってください。はい。はい。はい。ということで、ここで一曲お聴きください。この曲はですね、組閣してから、新チーム AKB になってから、初のチーム曲となります。チーム B の曲です。AKB48 で、正義の味方じゃないヒーロー。島田さん。うん。走れ。ペンギン。島田さん。ここから。何何何あ、わかんないですか。AKB48 今夜は帰らない。何だったんだろう今。ここからはリスナーさんからのお便りを紹介して。あの今のやつは答えは何なんですか。わかんないです。作ったの？はい。あのその場で作って即興で言って島田さんにいや知らねえよっていうツッコミを期待したのに残念です。なんか、なんか私が悪いみたいになってんじゃん。あれなんかすごい、なんか私たちの知らない、なんか例えばノーネームの新曲とかだったらどうしようと思いましたよね、うん、ちょっと。私 AKB48 として失格かもしんないと思っちゃったぐらいだったのに、全然関係なかったっていうね。はい、岩田48としては失格。まあ、はい、こちらのメールを見たいと思います。はいはい、福岡県にお住まいのラジオネーム、おいパルル参加いただきました。おパルル。島田さん、みおりんさん、代打の方、いつも聞いています。はい、こんばんは。こんばんは。質問があります。はい。パルルはいつ頃来ますか？私が知りたい。それは私も知りたい。私も知りたいわ。どんぐらい出てないんだ、パルル。結構出てないですよね。半年。11月ぐらいから出てないみたいでさ、もうレギュラーじゃないじゃん、もう。じゃあ、私が。じゃあ、今度、パルルと、今度パルルと会ったら、パルルの肉声音声で撮ってきますね。あ、それじゃないですか。ここで流しますね。ね、それいいかも。あの、私この前、ね、まあ、アベマリアにバレたんですけど、うん、あの、パルルがもう本当に可愛すぎちゃって、その、うん、AKB 紅白歌合戦で、指原さんのユニットの、うん、それでも好きだよをパルルソロで歌ったんですけど、うんはい、いつもヘタレでが、いつもポンコツでっていう替え歌でやってたんですけど、うんうん、それを私の目の前で練習してたんですよ。一人で、うん、もうそれが可愛すぎてちょっと動画で撮ってしまった私したらアベマリアにそれを見られてあのググタスに載せられました公開処刑されてパルルになんで撮ってたの恥ずかしいじゃんって言われました可愛 い, い, いやちょっとポンコツでが可愛すぎちゃってって言ったらもう気持ち悪いって言われました怖いまだこんなお話ですけれどもはいこんな感じでもう一通行きたいんですけれどもはい神奈川県にお住まいの、ラジオネームがない。ない読めない。ゆうきさんかな。ラジオネーム、ゆうきさんかな。神奈川県にお住まいの、ゆうきさんからいただきました。はい。はい。僕は、杏仁のことが大好きで、学校にいる時も杏仁のことが頭から離れません。おぉ、自分で読むね。授業中もついそのことを考えてしまう時があります。どうしたら頭を切り替えられるでしょうか良い方法があればお願いします。だって。もう、アンニンのこと忘れるしかないでしょ。え教えするしかない、私に、ね。そう。ん私だったら大丈夫だと思う。そんなに考えないと思う。と、島田とかでもね、島田とかだったら別に気にしなくても大丈夫だよね。まあ、ね、そう、いろいろ。多分、アンニンのことを考えちゃうのは、アンニンが美少女すぎて、そうですね。辛いだけなんだよ、多分。美少女だから、今日も大丈夫かな、アンニン。あんな美少女だから。街中とかで襲われないかな大丈夫かなみたいな感じなんだよ。島田とかだったら、いや、襲われても、まあ、あいつだったら、どうにかすんだろうみたいな。でも結果的にそれは島田さんのことを考えちゃってるわけで、うん、やっぱりこの人は杏仁が大好きなわけで、うん、やっぱそれは、まあ、変えようのない事実なわけで、うん、やっぱりだから、ちょっと解決方法を考えましょう。いや、本当に大好きだかどうかわかんないから、この人、ちゃんとラジオネーム書いてきてもらうのと、杏仁が好きなとこ20個あげてこい。あ、じゃあそれ、次の、課題ね。課題。じゃあ、送ってきてね、この。17歳、学生。うん、学生。あ。あ、なんでもないっす。うん、神奈川県の、君だよ、君、ゆうきさん。聞いてますか？上の名前言えないんだよ。多分、ゆうきさんだと思うんだけど。匿名希望、いいえって書いてあるよ。まあまあまあ。まあ、わかるんじゃないですか、自分で。神奈川県の、あの、横浜市の人です。神奈川県17歳、学生の、はい、私、そのことが大好きな人。20個書いてきたら、私らもちゃんと答えます。そうですね。はい。それか、推し編しろってことです。うん。うん。20個って相当好きじゃないとね。なんて来なかったらどうしましょう。いやー、20個、推しだったら帰ってくるべ。デートかしら。帰ってくる。
怖いなぁ。はい、こんな感じでたくさんのお便りをお待ちしています。楽しみにしてます。さて、この今夜は帰らないでは、リスナーの皆さんからのお便りをお待ちしています。AKB48 への応援メッセージや質問、相談、何でもない報告、こんなコーナーやってほしいという提案なども送ってください。宛先は、郵便番号 460-8405、CBC ラジオ、AKB48、今夜は帰らない係まで。ファックスは、東京03-5226、9044です。またメールの場合は CBC の公式ホームページ、hicbc.com の AKB48 今夜は帰らないのページからメールが送れます。ということで、さて、はい、本日最後の曲です。はい。この曲は、まあ、リクエストアワー、セトリストベスト100-2013でもランクインしてた曲でもあり、はい。これは、まあ、私もなんか、あ、呼び捨てでしてほしいな、みたいな。お、まあね、呼び捨てにしてほしいなって思っちゃうほど、可愛い曲ですね。はい、うん、それでは聞いてください。AKB48 チーム B で呼び捨てファンタジー。エンディングのお時間が来てしまいました。はい、今週のノブレティグッズの当選者はラジオネームがなかった神奈川県の住まいのゆうきさんに決定です。イエーイ。ゆうきさんには番組特製のクリアファイルに私たちのサインとメッセージを入れてお送りしますので。ゆうきさんは、それにちゃんと送り返してくださいね。おめでとう。20個書いて、うん、待ってます。届くかな、ちゃんと。大丈夫かな。届いてほしいな。そうですね。はい、ということで最後に AKB48 からお知らせがあります。 AKB48 のニューシングル So Long が発売になります。ですが今回の放送は CBC と RKB でお聞きの方は発売前、それ以外の地域でお聞きの方は発売後の放送になってますので、はい、ぜひちょっと気をつけていただきたいですね。そうですね。まあ、ソーロングには、まあ、チーム A の岩田ちゃんと入山ちゃんが参加しているルビーから、はいはい、すごいなんかかっこいい曲になってるんですよね。そうなんです。ダンスナンバー、ダンスナンバーっぽいですね。ぜひ見てほしいですね。はい、私が所属しているチーム K は夕日マリーで、結構こうバラード系のね感じで、なんか衣装すごいですね。衣装すごいボヘミアンな感じの可愛さで見てほしいのと、はい、あとチーム B のパルルとミオリが所属している、そこで犬のうんち踏んじゃうから、すごい結構こう話題になってるんですけれども、ね、衝撃的なタイトルなので、ぜひ PV も見てほしいですね。はい、はい、ということで、ぜひ今年の AKB48 の桜ソングもぜひチェックしてください。ということで杏仁とカレン、はい、2週にわたってゲストどうもありがとうございました。いやー、ありがとうございました。レギュラー、うん、レギュラーの次はでも本当に乗っ取られるんじゃないかってこの2週にわたって思いました私。本当ですか。早くパルルとミオリン帰ってきてください。乗っ取ります。来週も、来週はミオリンとパルル来てくれるのを願って、来週も聞いてください。バイバイ。バイバイ。8時30分です。SKE48! SKE48! 感謝へようこそ。皆さんこんばんは。観覧車へようこそ。SKE48 チーム S の大山さなです。ここからは名古屋栄にあるサンシャイン栄、SKE48 シアターを拠点に活動する SKE48 のメンバーがお送りする30分。私最近ちょっと我慢していることがありまして、それはちょっと夜食を我慢してるんですよ。もうこれは我慢をこれからもしていかなければいけないなとちょっと思っております。もう偉いね。偉いでしょ。偉い。それでは今週のゲストメンバー自己紹介をお願いします。はい、水泳は得意でも陸上競技は苦手、ゴーイングマイウェイな SKE の人魚姫佐藤聖羅です。イエーイ。
はい、いつも天真爛漫な笑顔、ビッグスマイルがチャームポイントの岐阜県出身17歳山田玲香です。イエーイ、お願いします。お二人は最近ちょっと我慢しているなとか思う考えていることとかなんかありますよ。そのね、なんか黒い服が、うん、ファッションね、うん、その黒を着ないようには心がけたりして、うん、でも今日黒じゃない、今日真っ黒なの。そう、今日に限って真っ黒なんだって、うん、確かに黒よく着てる、うん、黒になんか K2 の古川愛理ちゃんもう黒に偏りがちなんだって、うんうん、だからうち最近ちょっとカラーを取り入れるようになって、そうそう、気にはしてる。愛理ちゃんも言ってた、そう、モノトーンになりがちだからね、色を入れるようにしてるって言ってた。そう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 、我慢してますよ、着ないように。山田玲香ちゃんは。はい、私は学校で騒ぐことを我慢してます、はい、うん、あ、騒ぎキャラ。なんかすごい、なんかメンバーといる時はすごい爆笑したりするんですけど、うんうん、なんかやっぱ学校でいる時はなんかアイドルだから、うん、気にしてやってんの。なんか騒いじゃダメかなみたいな。いいよ、騒ぎないよ。ちょっと我慢します。それでは今週はこの3人で元気にお送りしていきます。 SKE48 観覧車へようこそ。今夜も1周30分のナイトクルージング、お楽しみあれ。この番組はサンシャイン栄、サンシャイン協楽の提供でお送りします。それではここで1曲、現在リリース中の私たち SKE48 のニューシングル、バレンタインは終わったけどまだまだこの曲で盛り上がりましょう。 SKE48 でチョコの奴隷。 SKE48 の松井純奈です。とっても緊張したオーディション、できない自分が悔しくて泣いたあの日のレッスン、初めての公演、今でも忘れないあの時の感動、そして今私たちは夢の舞台に立っています。SKE48 の松井玲奈です。 SKE48 になりたい、いや絶対なってやる、そう誓ったあの日。でもプロの世界ってちょっと不安、何度も諦めかけたけどこのチャンスにかけてみたい。夢が叶う場所、サンシャイン栄。 SKE48 観覧車へようこそ。 SKE48 大山さなと佐藤せいらと山田玲香が SKE48 5年目、ちょっとベテランになってきたかなな感じで元気にお送りします。イエーイ、いい感じ、綺麗にまとまった。ありがとう。それではまずこちらのコーナーです。夢を叶えるゴンドラ。それでは一つ目の質問からいってみましょう。はい、これはお二人の方からいただいてまして、うん、ラジオネームユミピーさんと、うん、真夏推しの春3104さんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。代表してユミピーさんの読ませていただきます。こんばんは。こんばんは。いつも楽しく聞いています。メンバーの皆さんに質問です。みんなは旅行行くならどこに行きたいですか？参考にしたいので教えてください。ということですけど、海外でもいいです。行きたい場所とか行ってみたい場所とか。ありますか、れいかちゃんは。私はすごい旅行のプランを妄想するのが大好きなんですけど、うん、好きそう。いいね。はい、私はあのナイアガラの滝とか、あの世界遺産巡りがしたいです。あ、いいね。すごいね。心がすごい落ち着きそうじゃないですか。なんだろう、世界にはこんな大きなものがあるんだとかさ、そういうの、世界に出ると自分ってちっちゃく感じたりするよね。はい、だから見たいんです、めっちゃ。あ、じゃあ見に行ったら教えてね。はい。せーの。どこだね、さっきなんて言った、あれか。ナイアガラ。ナイアガラ、うん、どこにあるの？カナダ。カナダにあるの？カナダ。そうか。って考えると、セイラのは、うん、なんか、普通にありきたり、バリとか、うん、ハワイとか、うん、ビーチがいいわけよ。なるほど。海で水着になって、うん、はしゃぎたい。いいねー。南国系なんですよ。南国系。別にまあ沖縄でもいいんだけど、うん、まあでも海外っていうのもあったので、うん、やっぱ行きたいね。そういうところで写真集出したいからさ。あー、いいねー。そうそうそう。いいですね。もっと声を大にしていよう。いよう。写真集を出したいよー。え、そうかかった。イェーイ。応援します。イェーイ、頑張ります。セイラの写真集できたら一番に買うね。はい、買ってください。もらいに行かなきゃ。私はですね、はい、ドイツの、うん、あのハンブルクに行きたくて、ミニチュアがすっごい大好きなの。ドールズハウスとかさ、うん、あのちっちゃい家具とかあるじゃん。え、わかんない。え、絶対わかるよね。え、わかんない。え、今レイカちゃん声も出
の？普段使えるもの？え、使えない。使えないみたいな。置物なんだ。なんか、え、見たことないの？見たことないよ。すごい小さくて、うん。びっくり。え、それが欲しくて買いに行くの？うん、そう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 。その世界一なの。ドイツの。ミニチュアの世界が本当にすごい広がってて。ね、見たことない。見たことない、それにびっくりした。びっくりした。わかんない。使えないでしょ？うん。買ってどうすんの？けどなんか可愛い。そう。それ見るだけで。なんかその世界がさ、ちっちゃいけど、うんうん、理想の世界とか作れるじゃん。どうしたの？この世界じゃ満足できないの。満足しちゃった。満足しちゃった。それでは続いて、はい、行きたいと思います。ラジオネームしーちゃんさんからです。はい。SKE48 の皆さんこんばんは。こんばんは。私は先日2年使っていた爪切りをとうとう買い替えました。おずっと使えればいいんやくらいに思っていましたが、うん、新しい爪切りの切れ味に感動してしまい、なんでもっと早く買い替えなかったんだろうって思ってしまいました。お皆さんはもっと早く買ってればよかったとか、もっと早く知りたかったってことはありますか？なるほど。ということです。ある爪切り買い替えたんですね。爪切りってそんなに買い替えないよね。買い替えないですよ、ね。私も22年同じ爪切りで過ごしてるんで。汚っ！汚っ！汚っ！ここはあれですよ、うん。あのもう何年も爪切りで爪切ったことないです。あ、ヤスリ？そう、サロン、じゃあサロン行ってお金払って切ってもらって。なんで？でしょ？自分で切ったらさ、なんか長さとか変わるかもしれないじゃん、ミスったりして。うん、でも、プロの人に任せたら、うん、綺麗に切ってもらえるから、爪切るだけでサロン行くの？爪切るだけっていうか、まあ爪も綺麗にしてもらうけど、綺麗につやつやしてもらったりするけど、でもまあ基本的にサロンで切ってもらうよね。私、ここ最近は、ヤスリ、あの、はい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 、ガラスのいい感じのいいやつ使ってる。はいはい、てるすごい。サロンは。なんか右と左、爪の長さ違う。立たないよ。立たないよ。で、なんだっけ、なんだっけ。なんだっけ。早く知ってればよかったなとか。知ってればよかったとか、もっと早く買えばよかったなっていう。なんかさ、先日バレンタインあったじゃないですか。うん、先日あったじゃないですか。あの、うん、毎年、こう、誰々プロデュースとか言って、すごいな、有名なパティシエの人が力を入れて作ったチョコレートとかって、数量限定とかで発売されるんだって。そうなんだ。それを知らなくて、ギリギリに買いに行ったら売り切れだったんだよね。それはなんかもうちょっと早く情報欲しかったなみたいなのはあったけど。え、結構セイラってなんかあれだね、アンテナがすごい、うん、いっぱい張り巡らされてるよね。いやいやいや、張り巡らされてはないんだけどさ。でもなんか毎年な、楽しみなんだよね、このバレンタインとかのチョコレートとかの企画。デパートに来るの？うん、買い占める。えー、自分のために何万円も買い占める。嘘、チョコレートに？うん、チョコレートに。え、嘘？なんかさ、スーパーで買って3粒でさ、何千円とかも最近するじゃん。全然食べたくなるもん。すごい。そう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 。あげるんじゃない？自分のためでしょ？自分で。そんなん、自分のためだよ。信じられない。もらうのはもう大歓迎だけど、買うのは嫌だな。私はね、はい、お正月明けにセールがあったじゃないですか。で、セールって、お正月明けの、に、例えば 50% オフとかだったら、はいはいはい、売れ残ったらさ、70% とかに落ちてる時あるじゃん。わかるわかる。それを狙いで、おで、まあ、今 50% だけど、70% まで落ちるだろうなと思って、一回見送ったの。はいはい、我慢するんだよね。そう、我慢して、その、お正月のセール期間が終わって、さらになんかラストセールみたいになっていう時に、買いに行ったら、もう売り切れてて、うーわー。あるある、そういうのあるね。しまったっていう。やばー。ショックだよね、ショック、ショック。それはあります、あります。ね、れいかちゃんはありますか？私は、なんか最近厚底の靴とか流行ってるじゃないですか。なんか高いヒールのやつ？はい。私なんかすごいそれが欲しくて、なんかこの間テレビでめっちゃ特集されてたんですよ。でも私流行る前から目つけてたんですよ。なんかこれは可愛いなと思ってたんですけど、ずっと買わなくて、でも最近流行ってきて買うのもなんかミーハーみたいじゃないですか。いいじゃないの。だからちょっとあーと思って先に買っとけばよかったな。れいかちゃんはさ、れいかちゃんおしゃれに疎そうだよね。確かに。そうですね、ちょっと疎いけど、なんだろう、本当になんか一目惚れしたものしか買わないんですよ。だからどうしようかなって思ったのは。え、じゃあその今日着てるトレーナーも一目惚れした？これはお兄ちゃんのおさげ。だね、お兄ちゃんのお下がりとか。そうなんだ。そっか、面白いね。でもヒールはセイラがよく履いてるイメージ。あー、履いてる履いてる、よく、うん、なんで降ってきたの？違う、なんかヒールはセイラ履いとったなと思って。
思って。続いていきましょう。はい。ラジオネーム、たけしさんからです。はい。SKE48 の皆さん、こんばん。わっしょい。わっしょい。見た目に似合わず、ものすごい天然なメンバー、誰でしょうか？ものすごく気になるので、教えてください。よろしくお願いします。難しいね。難しいね。誰だろう。見た目に似合ってるんですよね、天然なメンバー。ああ、確かにね。でもあの、出口あきちゃんとか、チームアイスの出口あきちゃんとかは、なんか見た目はすごいセクシーのお姉さんだけど、ちょっと抜けてるところがあるとか。確かに。ね。危なっかしい感じあるもんね。なんか誰かいる？なんか、最近よく一緒にいるのはマキコ、斉藤マキコちゃんなんだけど、マキコはそうだね、天然なところはある。なんか喋ってても、急に話が逸れちゃって、なんか何喋ってるのか分かんないこととかあるんだって。まあ、どういう天然を表現したらいいのか分かんないけど、天然なのかバカなのかちょっとそこら辺分からないんだけど、マキコは絶対天然よりだと思う。そうなんだ。そうそうそう。マキコのトーク切れてるのね。ん？マキコのトーク切れてるのに。切れてます？切れてるよ。切れてますか？切れてないっすよ。いや別に振ってないっすよ。どうしたんですか急に。乗ってますね今日。びっくりしたよ。レイカちゃん笑ってくれた。じゃあレイカちゃん行こう。私は、あかねちゃんかなと思いました。なんか、リーダーっていうのがあるんですけど、なんか、K2 でエンジンするときに、よくすごい、公演の最初から自己紹介のトークからなんかいろいろ話してくれるんですよ。なんか流れっていうのを。そういうときもなんかちょっと抜けてたりして、他のメンバーに突っ込まれてたりするから、そういうところではちょっと天然なのかなと思います。でも、チュリ自分でリーダー向いてないって言ってたよ。めちゃ自虐やん。頑張ってよ、そんな、ようであかんと。いやいや、頑張ってくれてるけどね。普通に。ね、そういうところは可愛いよね。可愛いね。では、このコーナーでは皆さんからのお便りお待ちしています。SKE48 への質問、やってほしいことなどなど送ってください。皆さんからの夢いっぱいのメッセージお待ちしています。え、ご飯にマヨネーズ？だってマヨラーだもん。私もマヨラー。多いよね、マヨラー。シータンは？ゼブラー。ああ、ゼブラーね、ゼブラー。多いよね、ゼブラー。パチンコ好きだもんね、シータン。パチ好きみんなゼブラー。サンシャイン京楽。南店は太陽光発電でエコシャイン。ほんと肌綺麗。うん、綺麗。そんなことないよ。てかシマウマみたい。うん、ゼブラーだね。そうかな。いいな、ゼブラー。羨ましいなゼブラ。恐縮です。まちづきみんなゼブラ。サンシャイン京楽。ゼブラじゃんけん、じゃんけんパー。 SKE48 観覧車へようこそ。社会スイーツバトル。はい、ゲスト2人が社会スイーツをかけてバトルするコーナー。待ってましょう。さて、今週はラジオネーム黄色いサイリウムさんからいただいたおすすめスイーツ情報です。可愛いお菓子を見つけたので紹介します。ありがとうございます。お土産でもらったのですが、思わずシャメ取りまくってしまいました。ということで、今週の栄スイーツはこちら、並越県の名古屋タピオコ。キャー、昭和2年創業、並越県さん。可愛くて美味しい昔ながらの和のおやつを作り続ける名古屋の老舗和菓子店。栄地区では中日ビル地下2階と栄地下4番出口すぐにお店があります。今週の栄スイーツは名古屋カピオコ。きめ細かいこしあんがたっぷり入った丸いひよこの形をしたお菓子。お値段12個入りで1050円です。わー。どうですか？見た目はですね、本当にまん丸のひよこって感じ。かわいいね。めっちゃかわいい。12個入りで1050円で、このかわいさだったら。お得。ね、お得ですよね。すごいかわいい。じゃあ、ね。ねじゃないね。ゴンドラマスター。やめて。私が先に味見をしまーす。それ今朝私が産んだ子供だから。ね、おかしい。おかしいから。かわいい。食べるのもったいない。顔からいこう。ガブ。うん。美味しい？うん、美味しい。いいな。まんじゅうだよ。食べたい。中のね、こしあんがぎっしり詰まってる。セイラ、こしあん派なんだな。私もこしあん派。こしあん派だ。こしあんトリオ。食べたい。では、バトルです。はい。名古屋カピオコ争奪、かわいい大喜利。出た、かわいい。
イドルらしい可愛い回答を出してもらう可愛い大喜利、うん、勝った方がグルメリポート、負けた人は今週のやっちまったさんです。やだよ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 。意気込み言ってください。可愛いわね、苦手なんだよ。苦手なんですけど、うんうん、なんかセイラちゃんなら勝てる気がします。なんで苦手同士だからなんか勝てる気がし、うん、きました。セイラが弱そうって弱そう。いやギャップだよそれは。わかんないよ、可愛いかもしれない。いやでも頑張るわ。では大喜利のお題を発表しましょう、はい、ラジオネームメルエミさんからいただいたこちら。これは絶対見たい全米ナンバーワンの最新映画、その可愛すぎるタイトルとは？これは絶対見たい全米ナンバーワンの最新映画、その可愛すぎるタイトルとは？アメリカでナンバーワンの人気を誇った大ヒット映画がいよいよ日本で公開。絶対みんなが見たくなるような可愛いタイトルを考えてください。それではシンキングタイムスタート。全米考えてる間に私続き食べますね。どうぞ。全米だから英語の方がいいですかね、うん、そこそこなの、うん、じゃあもうセイラ負けるやん。どうしようかな。うん、美味しい。負けられないな。ひよこ、ひよこが食べたい。どうですか？OK まあ大丈夫。時間です。答えを発表してもらいましょう。どっちからにしようかな。じゃあまずはセイラから。これは絶対見たい全米ナンバーワンの最新映画、その可愛すぎるタイトルとは？人間ピヨコそれさ、ね、この歌今これにかけたり、それにあやかってちょっと、はい、題名にしました。で、どういうことですか？だから、うん、自分を人間だと思ってる犬の映画とかあるじゃないですか。これは、その逆で、うん、人間が自分がヒヨコだと思ってる映画です。絶対に、ヒヨコってもはや感情あるのかっていう。じゃあ、あのね、今、キャストによって、可愛い映画になるか、キモい映画になるかは別だけど、ちょっと気になるな、気になるくらい。うん、まあ確かにね。はい、そういう、そういう映画になります。あるね、そういう映画。あるでしょ？うん、あるある。楽しみでしょ？うん、ちょっと今頭の中でね。すごい、考えちゃう、考えちゃう。それでは続いて、レイカちゃんの回答をお願いします。これは絶対見たい全米ナンバーワンの最新映画、その可愛すぎるタイトルとは？ラブキッズオストリッチ。何やねん。どういうこと？どういうこと？これはラブキッズっていうのは、うん、マサナさんはキッズが大好きなので、まあ、タイトルに入れてみてですね、うん、これオストリッチかな。うんうんうん。自分で書いたんでしょ。どういう意味ですか？あのダチョウです。おう、あのどういうこと？嘘つきなダチョウをやってるんですけど、K2 公演で、ね、それにかけて、うん、子供とダチョウのお話にしようかなって思います。なのでいっぱいキッズたちが出てくるのが、どんな話かちょっと詳しく教えてそうですね、あのあ、はい、幼稚園に、うんうん、キッズで釣るの話負けるやん。せーらもうキッズの話やめよう、負けるから。幼稚園にダチョウが来るんですよ。いやでもこれ人間ピヨコもキャストを幼稚園児にしたら超可愛くなるからわかりましたそれでは判定に移りたいと思います。ゴンドラマスターマサナジャッジでお願い。今週の勝者はお願い焼肉奢ってあげるからに釣られるわけじゃないですよ。違いますよ。Oh my god。 あのね、確かに人間ひよこぴよこだけ、うん、まあ、確かにこのちっちゃいひよこが自分のことを人間だと思って生活してるのは可愛いなと思った、うんうん、でもセイラその逆だからね。え、どういうこと？人間が人間が自分がひよこだと思って生活してるから間違えた。あ、よっしゃー。やり直し山田に。やりなおいおい、マジよ、ほんとやめてよ。やっちゃうでしょ。マジでしょこれ。もう本当ないでしょ。こういうのあり。こういうのありなの？ありです。一回落ちてからの上に嬉しい。おい、マジ、本当やっぱ
からやっぱこれかやもっかいこれ違う違うもうれいかちゃんで決定いたしました。もうないよ。まあだまあキッズっていうところもねよかったけど、まああのセイラが可愛くなかったっていうのでこれはやらせだ。やらせではないです。嬉しい。やだもう。それでは勝った山田れいかちゃんはご褒美名古屋かぴよこをグルメレポートしてください。はい、やったねー。超嬉しい。ショック加減半端ないからね。めっちゃ久しぶりにね。めっちゃ喜んでた。あれ開けれない。これは周りについてるのはビニールですよ。オブラートじゃないですよ。オッケー。食べれないです。では山田れいかいただきまーす。はーい、どうぞ。あ、れいかちゃん優しい顔のところじゃないとこからいった。めっちゃこしあん美味しいね。しかもすっごいぎっしり詰まってて、ね、このさ周りの皮もさ結構甘すぎずでも甘すぎないです、ね、ふわふわしすぎずいい食感でした、うん、えめっちゃ美味しいです。こしあん今日それセイラが朝産んだやつ。ではゲームに負けたセイラ。はい、闇の指令です。今週はラジオネーム東の星空さんからいただいたこちら、はい、ギャルっぽく文句を言ってみるです。自分なりにギャルになりきって不平不満を言ってみてください。わかりました。今週のやっちまったさんの佐藤セイラちゃんには番組の最後でこの闇の指令を実行してもらいます。はい、お楽しみに。 SKE48 の向井田真夏です。斉藤真希子です。ねえどっか行こうよ。どこがいいの？カフェでお茶してから体動かしたりなんかしちゃって、そして夜のライブを見たりして疲れがリラックスしたりして、っていうかあそこで十分じゃん。どこ？今したいができる場所、サンシャイン栄。 SKE48 の向井田真夏です。斉藤真希子です。あー超楽しかった。何が楽しかったの？ん？まあね。なになに、ちょっと教えてよ。じゃあ今度は一緒に行こっか。とにかく行って楽しみたい、サンシャイン栄。そこ前私が教えたとこじゃん。え？SKE48 観覧車へようこそ。ではここで一曲聴いてください。ラムネの飲み方公演からの一曲です。 SKE48 チーム K2 で孤独なバレリーナ。エンディングです。あー残念、終わっちゃうよ。今週のサイン入りクリアファイルプレゼントの当選者はラジオネームハバネロさんです。おめでとうございます。続いてはサンシャイン酒屋からのお知らせです。はい、サンシャイン酒屋6階屋台居酒屋木村庵に食べ放題ランチが登場しました。いいねいいね。名付けて木村庵のごちそうランチ。うん、毎月5のつく日にはステーキ食べ放題、そして10のつく日には天ぷら食べ放題。料金はお一人様1280円。炭火焼肉田村では2と9のつく日にお肉食べ放題ランチを開催中です。がっつり食べたい方におすすめ。がっつり食べたい。こちらもお一人様1280円です。やば。さらにゴシレファではバイキングランチを開催中。うん、一度にいろんな美味しい韓国料理を楽しめちゃいます。いいじゃない。こちらはお一人様980円。安い。ランチもお得で美味しいサンシャイン栄にぜひお越しください。お、以上サンシャイン栄からのお知らせでした。それでは SKE48 観覧車へようこそ。来週はどのメンバーが登場するのかお楽しみに。今日のお相手はゴンドラマスター大山さなと佐藤セイラと山田れいかでした。それでは来週も観覧車でお待ちしています。この番組はサンシャイン栄サンシャイン協楽の提供でお送りしました。それでは今週のやっちまったさん、佐藤セイラちゃんへの闇の指令、ギャルっぽく文句を言ってみるです。準備はいいですか？はい。もうなんか意気込みとか言っとくこととかある？覆るとかないわ。これあの今までやってきて史上初だと思う。めっちゃ嬉しかった。ひどいでしょ。このもうセイラのオチは半端ないからね。それではいきますよ。せーの、3、2、1。マジ始業式だる。外でダーリン待ってんだけど。マジ勘弁、ガチきちいよ。つか話投げって。ね、待って、これどういう、どういう設定？いや、今、体育館で話聞いてる時に愚痴ってる、うん、女の子。びっくりした、始業式の話っていつの話。ごめんね、もう学生じゃないのに。